い、どうも、こんにちは。はじめましての方は、はじめまして、チャリームと言います。マリオパーティー、あ、間違えた。初見プレイがマリッパ5ってどういうこと ?3 ターン目を開始したいと思います。ですね、実はこれ、やり直しのやつなんですよ。というのも、実は一回もう撮影したんですけど、間違って消してしまったので、で、そのまんまセーブしちゃったので、仕方なく、もう最初からっていう、やって、ここまで至ったわけです。前回までは、一つ目のミッションをクリアし、今、二つ目のミッションを始めるというところです。トイドリームをクリアしました。そうですね。このストーリーモードの目的というのは、クッパがみんなの夢を壊そうとしている。プレイヤーがそれを阻止する。というのが目的です。なんだろう、これ宇宙だな。そして、このストーリーモードでは、おまたキノピオか。誰かが応援してくれます。まあ、今回もキノピオですが。さあ、クッパファンの皆様、お待たせしました。クッパの登場です。ガッハッハ、そろそろここ、フューチャードリームを壊して我が輩の夢にしてやるのだ。やるのだ。やっぱり来たな、ルイージ。我が輩の邪魔をする気だな。する気だな。おう、やる気だな。しかし、我が輩はまだ戦わないぞ。見よ、最強のミニクッパを。分裂。わお。なんだ、そういう登場の仕方してんのかよ。下から出てくるとかすごいな。R、G、B、ギャオ。わっはっは、目覚めたか、ルイージ。我が分身たちに今度も勝てるかな?ガッハッハ。では、ミニクッパ R、G、B を頼んだぞ。ヤオー。撮影やり直しになったせいか、噛まなくなりましたね、セリフで。本当に、どういうことって感じですね。早速遭遇ですね。なんだ。何が起こったんだ、今のは。お待たせしました。決闘の時間です。ルイジさんが勝てば、ミニクッパ B さんのコインを15コイン減らせます。ただし、ルイジさんが負ければ5コイン募集です。では、頑張ってください。ちなみに絶対に兵法はこういうふうには言わないと思います。勝手にそう言ってるだけです。あしからず。です。はい、ギリギリカウントダウン。できるだけ0秒に近いタイムで止めろっていうわけですね。相手よりちょっと遅めにやればいいですね。はい、勝ちました。あ、これは相手の様子を見れば分かるやつですね。ルイジさんが勝ったのでミニクッパ P さんのコインをもらいます。決闘を終わります。どっち行こうかな。一回マップ見ます。4か。じゃあこっち行きます。お待たせしました。決闘の時間です。
ルイジさんが勝てば、ミニクッパジーさんのコインを15コイン減らせます。ただし、ルイジさんが負ければ5コイン募集です。では、頑張ってください。早打ちガンマン。ヘイホーはフェイントを出すことがたまにあります。それに気をつければ勝てます。なんかヘイホーの顔がちょっと長いな。気のせいかな。気のせいですよね、絶対。うなぁ！びっくりした。何も出てないって。多分ピストルが爆発したって感じですね。それにより、ミニクッパ G は自滅というわけですね。はい。ルイジさんが勝ったので、ミニクッパ G さんのコインをもらいます。決闘終わります。なんか今発音がおかしかったような気がしますよね。土管で入れ替わるライバルを決めます。誰と入れ替わってもまあ一緒なんですけどね。これみんなで動くってのは相変わらずビビりますね。お待たせしました。ってことは、このミニクッパ、B かな？ B に勝てば、終わりってわけですね。これ前回の動画では負けたミニゲームだ。やばい。勝てない。これなぜかコンピューターが有利なんですよね。まあ、とりあえず、完成させることを優先するしかないですね。ミスった。やばい。ダメだ。ああ。勝てる？勝てる？ああ、ミスった。とりあえず2個。3個3個3個何でもいい。3個3個超え、3個超え、よし勝った。セーフ。これやけにコンピューターばっかりポイント高くなりがちですね。なんかイカサマでもしてるんでしょうか。色、こっちは色揃えてるのになぜかポイントが低いですね、いつも。はい、もう終わりです。ブルー君。お、なんか、VS かな？ VS ですね。VS ミニゲーム！ 10 コインずつか。はい。カプセルキャッチ。ああ、これ振動に反応するやつですね。はいはいはい。あ、まあこれは振動ありなので、これは関係ないですね。まあ大丈夫でしょう。あ、警報大丈夫か。よし。まあタイミングに合わせてエボ、おお。びっくりした。
解説してる間にすぐに振動来るなんて。はい、余裕でしたね。まあこれであとミークッパも一人になりましたね。よし、オッケー。まさか負けるなんて悔しい。はい、じゃあ行きましょう。あー、これはどこに仕掛けようかな。じゃあここにしましょう。8。お、早速 VS だ。 VS ミニゲーム。なんかこれでもう終わっちゃいそうだな。じゃあ一回ここで終了とさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。また次回続きます。